おはようございます、三瀬谷ダム着きました。でボートも下ろしました、去年より水が多いですね。水が多いですね。あら多い。じゃあ今から練習開始します。シャットテール 2.5 ミセタニバス、いいっすね。釣っちゃった。ナイスキーパー。物干し竿、63UL。
絶景のバック。おーまいがでかいバック。これからやべえのかけちゃった。やばこれ見て、ドライブクローラーの猫リグで余裕の50アップ。おおで2キロやね。これこのカラー、ミミズとなんかが一緒になってるカラーですね。これやばいわ、やば。うわ本番で釣れたら泣くやつ。今年初の50オーバー、イエーやったー。はい、前日プラ終了しました。さっき映ってみたい、映ってた50アップ明日も釣りたいです。ダメこういうのなんかさ、安定がある。あ、出てきました。やった、とりあえず見せたにバス1匹目キープあるっしょ。オッケー、このバスより全然ちっちゃくなった。昨日のバスよりちっちゃくなったけどオッケー。物落ちだ、ベイトフィネス用の、70mmLと、昨日から調子のいい、ドライブクローラー 4.5 レコリク。よっしゃよっしゃ。
よいしょ。よっしゃ。なんとか2匹目。またまたモノフシザオのベイトフィネス、スペシャル 70ml とドライブクロール、ナイスキープ。動画視聴ありがとうございます。最新動画関連動画はこちらから、視聴者登録はこちらから、グッドボタンもよろしくね。せーの、バイなら OK。